恐ろしい自然災害を表した地震雷火事親父の親父は実は台風を指していたという説が有力なんです。親父の語源は大風、大やじで、これが時代とともに短縮されて親父になったと考えられています。江戸時代、特に木造家屋が多かった時代には台風による被害は甚大で、地震や火事と並ぶ大きな脅威でした。父親の厳しさや職人の親方を指すという説もありますが、他の3つが自然災害であることを考えると台風説の方が説得力があります。